録カゴトラ三代目郷田五郎一名門継承編。ヤクザとは土地を守り土地に根付く者という新庄の郷田一家を侵略してきた者がいた。郷田は怒り、そして郷田は自ら立ち上がる。郷田のど根性を見したるんじゃ。わしら郷田一家を知らんはずはなかろう。知っとってきたならわしらに喧嘩吹っかけてんのと同じじゃ。下関はよ、カゴトラの昔からずっとよそもん入れたこともないんじゃ。郷田を怒らせたら何されるかわからん。あの男はよ、自分の命一丁を死んどらん変わりもんたい。下関でシャブは売らせるな。下関歩いて出られんようにしたれ。わしが損得や金で動いとらんということだけ分かってもらえりゃわしはそれでいいんじゃ。大変だったですな。終わりやろ。わしら関門の陳代言われとるぞ。下関はわしらが守っとる土地なんじゃ。もう一遍負けたら破門じゃ。豪華な配役で描く究極の実録巨編、カゴトラ三代目郷田光一名門継承編。下関を荒らす奴は許せんのじゃ。